ているな。まあ南よりもさらに高地なんだろう。大丈夫だ。
倒れたと終わらせるぞ。俺の番だ。大丈夫だ。
な場所ですね。釣りがしたくなるな。別に止めはしないぞ。うん、ここなら釣り。いいのがかかったな。よし、行くか。Thank you.
Thank you.
しちゃおうかな。まったく、おじさんたちも要求レベルが高すぎるよね。バカみたい、一人で空回っちゃって。アリサ、リー、どうしたの？あなたも食べ過ぎたとか？ああ、結構いただいたかな。でも大丈夫か？別にちょっとぼーっとしてるだけで、少し風に当たればどうってこと。
ごめんなさい。ほら、言わんこっちゃない。無理もない。今日は一日中馬に乗ってたようなもんだからな。かなり体力を消耗したんだろう。そっか、そうよね。そんなことも自分で気づかなかったんだ。アリサ、空を見上げてみなよ。あ？昨日は早く寝ちゃったから気づかなかったんだな。でも風に当たるんならうつむいてるより見上げた方がいいんじゃないか。ええ、まったくだわ。8年前だったわ。技術者だった父が亡くなったのは。それをきっかけに私の家は大きく変わってしまった。当時取締役だった母は事業拡大に没頭するようになって、家族をほとんど顧みなくなったわ。そうだったのか。確かに随分やり手というか凄腕といった女性だったけど、実際はルーレー駅で会った印象の数倍くらいは強烈でしょうね。一緒に食事できる機会すら3ヶ月に一度あるかどうか。代わりに一緒にいてくれたのがおじい様とシャロンだったの。そうか、シャロンさんとの付き合いも結構長いんだよな。ラインフォルト家に来てから7年くらいにはなるわね。家が家だから子供時代本当の意味での友達は少なかった。貴族の子からは疎まれ、平民の子からは特別扱いされ、でも二人がいてくれたから少なくとも寂しくはなかったわ。おじい様は乗馬やバイオリンなどいろいろな趣味の手ほどきをしてくれたし、シャロンからは護身術や弓の扱い、貴族の子女並みの礼儀作法を教わった。一方母は会長である祖父の意向を無視して際限なくグループを拡大していった。そうだったのか。でももともとかなり大きな技術工房ではあったんだろう。ええ、鉄鋼や鉄道から戦車や銃のような兵器まで。死の商人と揶揄されるだけのものづくりはしてきたと言えるわね。そのこと自体複雑ではあるけど、恥と思ったことは一度もないわ。でもここ数年うちが作ってきたものを考えると、さすがに行き過ぎとしか思えない。ここ数年作ってきたもの？聞いたことくらいあるでしょ。Thank you.
帝国東部ガレリア要塞にニモンス。ああ噂くらいは。なんでも世界最大の長距離動力砲なんだってな。私もスペックしか知らないけど、恐ろしいほどの破壊力よ。共和国と領有権争いをしているクロスベル自治州の全域をカバー。たった2時間で人口50万ものクロスベル市を壊滅できるらしいわ。とんでもないな。戦争というより虐殺にしか結びつかないと思うんだが。ええ、私もそう思う。そして母が受注したその兵器の完成に立ち会った祖父も同じだった。なんという罰当たりな兵器を作ったんだろうって悩んだみたい。そして帝国軍にニモンの列車砲を引き渡すか迷っていたところで、取締役だった母の裏切りにあった。ラインフォルトグループの大株主全員を味方につけたのよ。ルーレの領主であるログナー公爵から帝国軍の有力人物まで。貴族派革新派双方の意を受けて、おじい様は退陣を余儀なくされ、母の新会長への就任が決定した。おじい様は私を残してラインフォルトを去った。味方だと思っていたシャロンも雇い主である母に従うだけだった。それが5年前の出来事よ。アリサは納得がいかなかったんだな。お母さんのしたことというより、家族が壊れてしまったことが。ええ、そうね。実の親を陥れた母様も、それをただ受け入れたおじい様も、私は納得いかなかった。優しかったシャロンが何も言ってくれなかったことも。ラインフォルトグループの存在が私が思っているよりはるかに巨大で、その重みの前には家族の絆なんて意味がないなんて絶対に認めたくはなかった。だから私は実家を出て士官学院に入ったのかもしれない。でも結局全然母と家から逃げられてなくて。おじい様はおじい様でひょうひょうと第二の人生を楽しんでて、
ったし、一体何やってるんだろうって少し目いってたところだったけど。この星空を見上げたらどうでもよくなっちゃったわ。やっと分かった気がする。どうしておじい様がこの地に移り住んだのかを。そっか、やっぱりアリサは強いな。こうして俺にいろいろと話してくれたってことは、多分前に進めるきっかけがつかめたってことだろ。そうね。だとしたらそれはきっと士官学院に入ったからだと思う。7組のみんなに、部活のみんな、本音で向き合える仲間と出会えたから私は強くなれた。だからありがとう。心配してくれて、空を見上げろと言ってくれて。どういたしまして。白状すると、追ってきたのは委員長に促されたからでさ、そのあたりは申し訳ない。だろうと思った。まあいいわ、そのあたりは今後の課題ということで。そういえば、私を強いって言ってくれたけど、あなただっていろいろと頑張っているじゃない。実習ではリーダーとしても引っ張っていってくれてるし。自由行動日に似たようなことをしてるからな。でもまだまださ、自分から逃げてるようじゃ。え？前に自分を見つけるなんてかこつけた言葉を言ったけど、本当はただ逃げてるだけじゃないかって不安に駆られる時がある。家族からも自分自身からも。そのご家族とあまりうまくいってないの？いや、血はつながっていなくても両親とも俺を慈しんでくれている。妹とは最近すれ違いが多いけど、まあ仲は悪くはないと思う。全部俺自身の問題なんだ。リー、でもそういう風に言えるっていうことは、多分前に進めるきっかけがつかめたってことでしょ。もらった言葉をそっくりそのままお返しするわ。いつもどれだけ恥ずかしい言葉を臆面もなく言ってるか、少しは自覚するといいんじゃない。参った、一本取られたよ。そうだな、俺も少しずつ前に進んでいけてるんだよな。学院に入って7組のみんなや同級生や先輩たちと出会えて、こんな風にみんなと同じ時間を共に過ごせてるんだ。
共に過ごすことで。ええ、きっとそうよ。この特別実習だってきっと私たちの糧になるわ。だからこんな風にみんなと？なかなか戻ってこないので様子を見に来たんですけど。あなたたち一体いつからいたの？でもそういう風に言えるっていうことは、多分前に進めるきっかけがつかめたってことでしょ。やめて。あれはリーンの恥ずかしいセリフをそのまんま返しただけで。そんなに恥ずかしがらなくても思わずジンときちゃいました。ああ、悪いとは思ったが、いい場面に立ち会わせてもらった。なあ、もう、なんで私が一番恥ずかしい人になってるの？こうなったら、あなたたちも加わりなさい。恥ずかしい青春トークを一緒にぶちまけてもらうわよ。待ってください。ふん、お断りだ。お疲れだったな。いや、こちらの方が力づけてもらったくらいさ。なあ、ガイウス。なんだ？本当にいいところだな。ああ、そうだろう。ランクアップしたわね。ご褒美をあげなきゃね。この調子で頑張りなさい。Thank you.
定だわ。とにかく急ぐぞ。はいや。動力装甲車。Thank you.
ヤハイヤどうだ。任せてくれ。いいだろう。任せてちょうだい。行くぞ。行かせるものか。まあ、何としても追いつこう。早い。ともかく見失うな。でしょうか。絶対に追いつくわよ。はいや。
で大体の状況はつかめたかな。どうしよっかな。制圧するだけなら簡単だけど、逃がしちゃう可能性もあるし。かといって皆殺しにするのもさすがにかわいそうだしな。動くな。お、士官学院の人たち。俺たちのことを。貴様。その大きなものは一体。君は一体何者だ。軍の監視塔と共和国軍の基地が攻撃されたことに。無用な疑いはかけたくない。だがこの地にいる理由と名前くらいは教えてもらえないか。なんか露骨に疑われちゃったみたいだし、ちょっと段取りが狂ったかな。そっか、その手があったか。君たちが手伝ってくれれば万事解決、オールオッケーだよね。え？何を。でもどれだけできるかちょっとだけ試させてね。僕はミリアム、ミリアム・オライオンだよ。こっちはガーシャン、正式名称はアガートラム。それじゃ、よろしくね。それじゃ始めよっか。俺の番だな。青き炎よ、わっ風よ。油断したかな。造作もないり。君たち結構すごいな。うんうん、これなら大丈夫そうかな。小娘、いい加減。二つの軍事施設への攻撃、やっぱりあなたの仕業なの。だから違うってば。まあもう、なんて説明すれば分かってくれるんだろう。だったら話せる範囲まででも構わない。君が知っている情報を教えてくれ。俺たちの力が必要と言ったな。この地の平穏を取り戻せるならいくらでも力を貸そう。だからどうか話してほしい。リーン、ガイウス。甘いとは思うが。ミリアムさんと言いましたか。とにかく時間がありません。私たちにどんなことを手伝ってほしいんでしょうか。手伝ってほしいのは監視塔と共和国軍の基地を攻撃した連中、数名くらいの武装集団の拘束だよ。なんですって。あの迫撃砲を見たでしょ。同じものが共和国軍の基地から少し離れた場所に隠してあったんだ。ま、同じ連中が仕掛けたんだろうね。その武装集団というのは一体どういう。詳しくは知らないけど、傭兵崩れっぽいから高額なミラで雇われただけなんじゃないかな。ま、これからそのあたりを確かめに行こうと思ったんだけど。待ってくれ。そいつらがどこにいるのか。うん、高原の北の方だよ。どう、手伝ってくれるなら案内してあげるんだけど。わかった。トールス士官学院7組、リーン・シュバルツァーだ。ガイウス・ウォーゼル。アリサン・ラインフォルトよ。一応よろしくね。エマ・ミルスティンです。
よろしく、ミリアムちゃん。ユーシス・アルバレアだ。オーロックス砦での侵入についてもいろいろと話してもらいたいものだが。僕たちに気づいてたんだ。それはそれ、これはこれで一旦お願いします。調子のいい。まあまあ。とにかくよろしく。それじゃ早速だけど高原の北に向かっちゃおっか。ああ、だがその前に一旦集落に寄らせてくれ。そうね、通信機で門にも状況を説明したいし。よし、とにかく出発。で、君の方は彼に乗っていくのか。そうだね。とりあえずせっかくだし君の後ろに乗せてもらおうかな。え、母ちゃん。消えた。しかも今の消え方は。ほらほら、出発するんでしょ。それじゃ武装集団を捕らえるためにレッツゴー。落ちないようにな。ハイヤまず間に合わせてみせる。
術しかなさそうだ。任せてくれ。そこだ。任せてちょうだい。俺の番だ。アークス、駆動。ライト。取られた。先に行くぞ。石切り場、千年以上前の巨石文明の遺跡か。悪しき陣が封じられているそうですが。ああ、あくまで言い伝えではだが。でも本当にこんな場所にその武装集団がいるの？人の気配があると。うん、
多分遺跡の奥の方に潜伏してるんじゃないかな。1時間くらい前、あの高台の入り口に何人か入るのを見かけたもん。あんなところに例のワイヤーはしごを使って出入りしたってことかしら。ここからだと高すぎてちょっと分かりませんね。そういうわけだからこっちから入ろうと思うんだ。僕とガーちゃんだったら上まで一気に飛んでいけるけど、君たちは無理でしょ。それはそうだけど。だがそこから入るって、そんな重そうな石の扉をどうやって開くつもりなんだ。とにかく馬から降りた降りた。こんな扉くらい僕とガーちゃんが何とかしちゃうから。とにかく馬を降りるか。俺の番だ。任せてくれ。
マイル。よし、これで大丈夫だ。気になりますね。大きいな。本当に何なんだ。わかっ。だが気をつけた方が良さそうだ。拘束する。どうやらゲロードモを使って大それたことを狙っているらしいが、その薄汚い思惑叩き潰してやろう。お前たちは、ふん、そうか。ケルディックでの仕込みを邪魔してくれた学生どもだな。まさか あの野党たちを陰で雇っていたのは両方軍ではなくこの私だったというわけさ。我が名はギデオン。それだけ覚えておいてもらおう。もっとも
同志たちからはジートだけ呼ばれているがね。同志？なぎがしかの組織に所属しているようだが。問答は無用だ。この地にあだなすのならば全力を持って阻止させてもらう。うんうん、一網打尽ってやつだね。ああ、学生相手にかわいそうだが仕方あるまい。知られた以上生かして返すは陶器異教の地で若き命を散らしてもらおうか。こいつら手加減は無用みたいですね。7組 A 班武装集団の制圧を開始する。悪いがこの場で果ててもらおう。行くぞ。任せてくれ。そこだ。いいだろう。そこ。攻撃。マルカ。え。け。おのれ学生ごときが。甘く見ないで。させるか。くらえた。俺の番だ。くらえた。俺の番だ。任せてちょうだい。感謝する。礼は言おう。吹き飛ぶがいい。俺の番だ。今だ。ここだ。ここで終わりだ。ありえない。俺の番だ。行くぞ。任せてちょうだい。俺の番だ。今だ。いいだろう。マイ俺の番だ。俺の番だ。マイダーク。返した。任せてちょうだい。行くぞ。俺の番だ。今だ。行くぞ。今だ。ここだ。私の番ね。いや、今だな。そこだ。よく合わせきったものだ。うん、見くびら。傭兵部隊バグベア。あちこちの傭兵団からのドロップアウト組だったっけ。今回の仕事で晴れて傭兵団として名乗りを上げるつもりだったのかな。化け物なんてひどいな。ねえ母ちゃん。
なるほどな。どうやら子供たちの一人だったというわけか。銀色のクルズ使い、通称ホワイトラビットだな。へえ、僕のこと知ってる。ああ、貴様がここにいるなら絶好の機会というものだ。この場にいる全員ごとあの世に行ってもらおうか。笛？何のつもりだ。上だ、気をつけろ。切り場の主ということか。ふん、どうやら太古から生き残っていた魔獣らしいな。目覚めたばかりで空腹らしいから、全員餌になってやりたまえ。それでは良き死での旅を。あ、逃げた。ワイヤーロープ。今は後回しだ。ええ、さすがに見過ごせません。A 班、戦闘準備。巨大蜘蛛の迎撃を開始する。強敵が挑むところだ。いざ。勝利というものだ。まだまだこれからだ。
時間通りか。同志爺、お疲れだったようだな。同志爺、わざわざこちらの方に来てくれたのか。まあ一応リーダーを務めさせてもらっている身だ。なかなかの戦果だったようだな。ふん、慰めは結構だ。本来なら共和国との紛争が始まり、あの男の隙を作れたはず。それがこの体たらくだ。しかしこの結果すらも、あらゆるところで鎖を打ち込まれるリスクを意識させることで、アイスメイデンにもスケアクロウにも読み切ることは叶うまい。違いない。早速次の一手の仕込みに取り掛かるとしよう。いよいよ我らの存在を世に知らしめるためにもな。その調子だ。やれやれ、なんとかなったみたいね。 A 班のメンバーも無事だし、戦争もなんとか回避できたし。ま、情報局の連中が出張ってきたのは驚きだけど、漆黒の高速飛行艇、ラインフォルトの最新型か。軍の偵察機や貴族や資産家の道楽に使われてるみたいだけど、そのあたり心当たりはないのかしら。本当にサラ様はお鋭くて困ってしまい、よく私の気配にお気づきになりましたね。よく言うわ。半分くらい試してたくせに。それにちょっとばかり気配に心当たりがあったから。2年くらい前の事件とか。2年前でございますか。まあいいわ。それよりも本当に知らないのね、今の黒い高速飛行艇の出所。残念ながら RF グループの製造記録には載っていない船のようです。あくまで表面上では。いろいろあるみたいね。まあいいわ。私はこれから集落の方に顔を出すけど、あんたの方はどうするの。そうでございますわね。大旦那様への挨拶もありますし、ご一緒させていただければ。何よりもアリサお嬢様の驚くお顔も見られそうですし。やれやれ、あの子も大変ね。Thank you.
明日も来た。なかなか悪くないわ。高原における戦闘状況は完全に回避されたとのことです。代わりに実行犯である傭兵団を先方に引き渡すことになりましたが、まあ仕方あるまい。もとよりこちらの事情で起きた事件だ。通商会議を前にロックスミスに貸しを作ってやったと思えばいい。仕掛けをされては我々も慎重にならざるを得まい。まずは帝都の実際、子供たちをどう動かすべきかな。おそらく本命は来月の通商会議と思われます。レクターさんは東に、ミリアムちゃんは西に。帝都は私が受け持つのが最善の対応ではないかと。同感だ。ならばそれで行こう。了解しました。閣下は私に甘すぎます。この程度の状況分析と配置。何、君の能力に助けられ。実際の方は全て任せる。なんだったら彼らも試しに使ってみてはどうかね。それは閣下、失礼します。レーグニッツ閣下がお見えになっておりますが。なあ、入っていただきたまえ。かしこまりました。失礼します。おや、先客でしたか。いえ、閣下に報告をしていただけですので。ご無沙汰しております、レーグニッツ閣下。ああ、2ヶ月ぶりくらいかな。先月の帝都庁での記念行事、警備を回してくれて助かった。改めて礼を言わせてもらうよ。お役に立てて光栄です。担当者にも伝えておきますね。私はこれで。ああ、ご苦労だった。子供たちの筆頭、両方軍からアイスメイデンと恐れられているとは。筆頭は彼女ではないがね。だが彼女も含め全員よくやってくれている。老怪なる大貴族ども、四大名門のフルダヌキを相手に。そうですな、我々も我々で腹をくくってことに当たる必要がありそうです。そう言ってくれるとありがたい。
帝都ヘイムダル知事。こちらこそ。エレボニア帝国政府宰相ギリアス・オズボーン閣下。ああ、だからこそ私も出向くというわけなのさ。来月クロスベルで開かれる西ゼムリア通商会議、通商とは言いながら実質西ゼムリアにおける初の国際会議と言ってもいい。経済だけでなく安全保障を含めた総合的な議論が交わされるはずだ。なるほど、だから原子クラスの方々が各国から参加されるんですね。ああ、カルバード共和国からはロック・スミス大統領、レミフェリア公国からは国家元首であるアルバート大公、そしてリベール王国からは女王代理のクローディア王太女。主催地クロスベル自治州からはクロイス市長とマクダエル議長、いずれも各国のトップかそれに準じる人間が参加する予定さ。その点エレボニアからは帝国政府代表のオズボーン宰相ですが、エレボニアの国家元首は皇帝である父上ですよね。ああ、だからこそ私のような一応皇族に連なる人間がついでについていくわけだ。参加者の釣り合いを取るためにね。一応だなんて、でもやっと納得がいきました。面目ないです。兄上に教えていただくまでそんな事情もわからないなんて。うん、最近このままでいいのかと思ってしまうことがあるんです。兄上に比べたらまるで勉強不足で、力も機転も全然足りなくて、こんな僕がいずれ父上の後を継いでもいいのかって。同じようなことをリベールのクローディア殿下もおっしゃっていたよ。え？彼女も王太女という次期女王の立場を継ぐにあたり相当迷い悩まれたそうだ。しかし己の力不足を受け止めた上でそれでも前に進む決断をなさった。我が弟にもそれと同じことができないとは決して思わない。兄上、ありがとうございます。何よりも心強い言葉です。まあ君はもう少し自分のやりたいことをすべきとは思うがね。少しくらいわがままを言っても罰は当たらないんじゃないか。どうも勝負みたいで兄上が羨ましいです。天衣無縫、自由闊達に振る舞えて。あまり私のような人間を見習ってほしくはないんだが。あとはオズボーン宰相の力強さにもちょっと憧れてしまいますね。昨年の帝国交通法の導入も反対勢力を押し切って強引に踏み切ったそうですが、それ以来動力車の事故が激減したとも聞いています。父上の信頼が厚いのもうなずけますよね。ああ、実際あれは素晴らしい施策だったとは思う。帝都庁と協力してのキャンペーンなども見事だった。だが、もう兄様もセドリックもこんな昼間から政治談義なんて。アルフィン。おや、女学院の授業はもう終わりなのかい。ええ、下司祭の準備のため午前中で終わりました。それよりもセドリック、ちょっと気まじめすぎるわ。
私たちの年で政治なんて背伸びもいいところじゃない？いや、僕たちも15歳なんだから早すぎるってことはないんじゃ。そんなことより宮殿のパーティーでもうちょっと大胆に振る舞いなさい。ダンスに誘われたくらいで真っ赤になるなんて情けないわ。ああ、それを言わないでよ。あの時のセドリックはある意味大人気だったようだが、母性本能をくすぐられたと霊嬢方が騒いでいたようだし。まあそれは否定しませんけど、姉の私より可憐だったと殿方も噂していたくらいですし。さすがにそれは嘘だよね。そういえばアルフィン、君の方こそ今度の園遊会で一緒に踊る相手は決まったのかい？そうだよ、自分だって公式行事でのダンスはずっと避け続けてるくせに。それですか？当てはあるのですけど、うまく誘えるかどうか。これは驚いた。そんな相手がいたのかい。これは帝国時報あたりがいろいろと騒ぎ立てそうだな。アルフィンが公式行事でダンスなんて、やっぱり四大名門あたりの子息だったりするの？まだ秘密です。まあ貴族の方であるのは間違いないのだけど。そうそう、兄様、実はこのアルフィンから提案したいことがあるのですが。届いた手紙、姫様に見つかったら大変なことになっていたかも。拝啓、初夏の子。相変わらず身内相手に固いんですから。ここへ来て俺たちもようやく学院のハードなスケジュールに慣れてきていた。夏の盛りの前、まだ暑すぎず過ごしやすく気持ちのいい日々。そんな季節ならではの授業も先日から始まっていた。さて、ウォーミングアップはこのくらいかしら。
士官学院におけるこの授業はあくまで軍事推練。溺れないこと、溺れた人間の救助、蘇生法なども学んでもらうわ。人工呼吸もそうだけど、まずはリーンとアリサあたりで。サラ教官？冗談よ冗談。でもやり方だけは教えるから、いざという時はためらわないように。異性同士でも同性同士だったとしてもね。なんといっても人命に関わることですし。そのあたりの講義が終わったら一度タイムを計らせてもらうわ。ラウラ、手伝ってちょうだい。承知した。
帰りか、シバルさん。
の過去の暴露はちょっと感心しませんね。バレスタイン教官か。まったく、綺麗なお姉さんの過去が気になるのはわかるけど、だからといって頭の固い軍人さんにあんまり影響されちゃダメよ。杓子定規で身動き取れなくなる可能性だってあるんだからね。言ってくれる。行き当たりばったりの即席教官に前途ある士官候補生が導けるとはとても思えんが。さすがは最強と言われる第四機甲師団のエースですこと。両方軍のように伝統と格式を重んじるような口ぶりですけど。おや、サラ教官にナイトハルト教官。おお、リン君も一緒でしたか。なんだか楽しそうですね。私もご一緒していいでしょうか。いや、ちょっと挨拶をしてただけでして。ほらリン、ボケっとしてないで早く寮に帰らないと。そうだ、ここで会ったのも何かの縁でしょう。これから町の居酒屋で親睦を温めるとしましょうか。お二人とも結構いける口ですよね。いや、自分は今日は自分の部屋で一人で静かに飲みたいなって。まあ遠慮なさらず。そうだ、せっかくだからリン君もご一緒しませんか。アルコールはダメですけど、それ以外ならおごってあげますよ。ちょっとそれじゃあ私たちも行くとしましょうか。いや、自分は本当に明日の朝早くに出るので。
Thank you.
行くぞ。行くとしようか。Thank you.
くぞ。よし、これで大丈夫だ。この子俺のファンだ。任せて。俺の番だ。私の番ね。俺の番だ。俺の番だ。私の番ね。行くぞ。さて、先に進むとしよう。気を抜くな。任せるがよい。行くぞ。任せてちょうだい。たっ、まいっ、行くぞ。ここだ。行くぞ。俺の番だ。任せてくれ。ここだ。先に。ここが終点のようだな。俺の番だ。任せてちょうだい。任せるがよい。俺の番だ。そこだ。マイ。アルベイドが危険。Thank you.
これで大丈夫だ。